はい、こんばんは。では、やっていきたいと思います。今回は、スカイブルーかな。スカイブルー。アメリカで大人気のスカイウォッカを使った爽やかで新しい味わいのアルコール飲料です。原材料名がウォッカとスピリッツとグレープフルーツと糖類、酸味料、香料、炭酸ガス。アルコール度数が4%。サントリーです。国産ですね。275ml。少ない。で、これで200円。220円ぐらいだったかな。高いです。まあ、スカイウォッカ。ね。の。まあ、いわゆるカクテル。ここにカクテルと書いてありますけどね。グレープフルーツ果汁が1.5%となってます。じゃあね。スミノフアイス系列。ね、これを飲んでいきたいと、いてててて、思います。乾杯。これ結構独特だわ。なんか。これ結構美味しい。これね、ちょっとね、独特の香りがしますね。なんだろう、これ。なんだろう。香りがちょっとなんか、シトラス風味を効かせた。なんかシトラスの 何かの味がする。これ結構美味しい。これ美味しい。結構。ただ高い。だって230円って書いてあるよ。希望商売価格。カクテル。スカイブルーっていうカクテルがあるみたいですね。焼酎。過去、香類を 45ml と、ブルーキュラソーを 10ml。そして、レモンジュースを2ダッシュ。へぇ。それに似てる感じのやつかな。いや、でも、それに似た感じなんですかね。まあ、焼酎ですから、これはウォッカベースってことになりますけどね。スカイブルー。あれ？スカイブルーってこれなってるけど、名前が。一応スカイブルーは、本来は、焼酎を使うレシピとなってます。まあ、ブルーキュラソーとレモンですから、味的にちょっと、これよかは。
なんすかね。ちょっと、癖があるのかな、まっす。うん。うん、でもちょっと、香りが、なんか、うん。独特かな？うん。なんで？うん。ちょっとあれですね。ちょっと、今まで飲んだ、いわゆる、スミノフウォッカじゃねえ、スミノフアイスとか、あとなんだっけ。ね。あっち系列の、この瓶系列の、あれだと一番美味しいかな。美味しい。と思いますけど。うん、ただ、値段は高い。値段はこれで220円から210円とかしますね。うん。じゃあこの際、ちょっとこの神風とか作ってみようかな。ウォッカベースの。神風っていうね、神風特攻隊のカクテルを作ってみようかな。ウォッカ3分の1とコアントロー、またホワイトキュラスを3分の1とフレッシュライムジュースを3分の1と。まあ1対1対1ということですね。結局のところね。なるほど。それをシェイクして氷を入れたオールドファッショングラスに注いで捨て足、ライムを、飾ってで飲むとなってます、うん、そして大霧というカクテルは全く関係ないのか。ちょっと待てよ。レシピにはバリエーションがあり、サイドカーのバリエーションとして考えるととか、なんかようわからんことになってますけど、レシピが好みによりレシピが変化する最もメジャーなカクテルの一つであるって。ちなみにスピリタスを使った場合の神風もある。まあね、ウォッカですからね。なるほどね。ちょっとこの1対1対1の標準的なレシピの、ちょっと好みによってちょっとそれが1対2対1とかになったり、ね。そういうことでしょうね。でも一応あくまでも、あれとしては、1対1対1。で、カタカナで神風という、カクテルですね。その味のキレの鋭さから太平洋戦争における日本海軍の神風特攻隊彷彿とされせたことであるから言われる、と言われると。すごいんだと、ウォッカ3分の4、違う、4分の3か。4分の3とライムジュースを4分の1加え、ホワイトキュラスを1ティースプーンという強烈なレシピの場合もあるということですね。なるほど。これ面白そうだな。ちょうどライムジュース、フレッシュライムジュースがあるんで。これ作ろう。うん。ね。ということで、最近動画全然撮ってなかったんだが。なんかあれだな。